Stop it. Get some help. 何か俺に手伝えることはあるかな？家の雑務や人付き合い、簡単に解決できるよ。え？世間話？そうか。それならもう少し腰を据えて取り掛からないとね。そうだ。今度一緒に美味しいものを食べに行かないか？俺のおごりだ。原神キャストインタビューをご覧の皆様、お初お目にかかります。トーマ役森田正和でございます。本日はこのキャストインタビュー、最後までお楽しみくださいませ。はい、そうですね。まあこのトーマ役を初めていただいた時、すでにテレビのコマーシャルで随分と原神のこのゲームの CM を見ておりました。で、まあテレビ見てると随分回数が多く CM が流れるもんで、なんかすごいゲームが始まったんだなという驚きがありました。で、それがしばらく経って、このキャラクターお願いしますということでご依頼を受けまして、びっくりしたというのが一番最初の僕の感想です。ですが、その時まだ原神、不勉強で原神がどういうゲームかよくわからなかったんですけれども、台本をいただいて、その詳細なですね、設定等を見た時に、なんと世界観の大きなゲームなんだろうということでちょっと驚きました。それが僕の一番最初の原神に対するイメージです。トーマね。これね、トーマってまあ見た目とてもこう優しそうな感じの男の人でして、とてもね、とっつきやすいというか、まあ、フランクな感じの、男性かなと思いますね。まあこれ、例えるならば、皆さんちょっと親戚を思い浮かべていただきたいんですけれども、親戚のうちに、まあ夏休みでも何でもいいです、行ったとしましょう。で、そうするとそこに、三兄弟がいるとすると。長男、次男、三男と。で、長男が、そうだな、ちょっと体育会系な感じの少しこう、がたいのいい感じだとしましょう。で、次男は、ちょっとほっそりした感じ。で、三男はまあ、甘えん坊みたいな。その中でいくと次男ですね。で、次男何やってるかっていうと図書委員。図書委員ですね。ないし、図書委員じゃない場合だとすると、やっぱし文化部でしょうね。文化部でしょうね。吹奏楽部、もしかすると、編み物系の、そういった方向にいるかもしれない。それがね、トーマのイメージですね。で、まあ、クラブ活動やってますね。クラブ活動やってますけど、部長ではないんですよ。副部長のポジション。これがトーマのイメージだと思いますね。果たしてこれが、日本の方にはきっとイメージできたかもしれませんけど、世界の方にはどういうふうなイメージで取られたかわかりませんが、とにかく優しくて、とっつきやすくて、とっても、何でしょうね。自然体な、そういうようなイメージのキャラクターがトーマだというふうに思っております。で、このトーマなんですけれども、収録時、まあ、ちょっと初めはね、どんな風に来るのかなと思ったら、結構こう、旅人の皆さんと最初からフランクに、言っていて、そして手助けもするし、とても協力的に親身になって、行動を共にします。で、これがね、すごいなと思うのは、僕ね、そんな優しい人なんですけど、トーマってなかなかね、作詞なんですよ。これ物語を進めていくと皆さんきっとわかると思うんですけれども、ものすごくね、頭のいい方なんですね。しかもそれがね、先の先、線の線をどんどん読んでいって、およそ何かを解決するときに、なんでそんなことするの？っていう風な感じになるんですが、いや、見てて。次の何かをやる。なんでそんなことやるの？見てて。で、それを何回か繰り返すと、あらますっかり解決してるという。
ものすごく頭の回るキャラクターがトーマでございます。なのでちょっとね、僕もセリフをこう入れてキャラクターを作る上で、そのトーマの考え方というのね、に追いつくのになかなかちょっと大変だったかっていうのが、印象としてあると。非常に面白い、キャラクターですので、ぜひ皆さんトーマ楽しんでいただきたいなというふうに思います。これはね、この原神に限らず他の作品でもよく言われるんですよ。似てるとこ似てないところ。これね、トーマに関して言うとね、非常に難しいですね。まずトーマはね、ある意味とてもこう賢いんですよ。理知的なんですよ。ね、頭がいいわけです。そこはまず僕似てないです。はっきり言いましょう。僕はそこは似ていないです。はい。ただトーマと似てるのは、トーマ結構不思議なもの好きというのがあるんですね。妖怪であったりとか、忍術であったりとか、ちょっと不思議なものに心惹かれる部分があるんです。で、そういう話題になった時のトーマのセリフ回し、異様に盛り上がってるんですね。子供のように。ここの部分は僕そっくりだと思いますね。何しろ僕都市伝説大好きです。UFO が好き。幽霊。これ、ね、幽霊はね、好きは好きなんですよ。好きは好きなんです。皆さんの見てるテレビでもやってるかもしれませんが、まあ怖い話ですね。見るんですけど、僕ね、これ怖い話を見ると夜とかやられると困るんですよ。必ずね、ビデオに撮って、まあ今 DVD ですね。撮って昼間に見るんです。で、昼間に見るときには部屋の窓を開けて、そしてすぐに逃げられるように。した状態で見ないと僕は見られない。夜絶対見られない。怖いんですけど、怖がりなんですけれども、幽霊好き。それと、まあ、あれですね、今、都市伝説的なもの、幽霊とか妖怪ではないけれども、ちょっとこう、何かの陰謀とか、そういったものですね。そういうものも大好きなので、そういうところは、トーマとそっくりかなと思います。あと、トーマとのね、共通点で言うと、食べ物ですね。で、このトーマの下りの中では、料理に関して結構話題が出てくるんですけども、とんでもない事件が一発あるんですよ。ちょっと恐ろしい事件が、悲惨な、もう凄惨な事件が起こります。それは皆さんちょっとご自身で確認していただきたいんですけども、さすがにそれはないんですけれども、僕もやっぱ食べることが好きでして、今ちょっとね、このコロナなんでなかなか、表に出て外食というふうにはいかないんですけれども、それでも、テイクアウトしてきたりとかいうので、日々ちょっとね、美味しいものを食べようというところはちょっとトーマと似てるから。それと、まあ結構あるな。こう考えるのに共通点いっぱいあるな。トーマは木漏れ茶屋というところによく行くんですけれど、僕もね、喫茶店等々好きでして、そういうところに行くのも大好きですね。で、必ずこう行きつけのそういった喫茶店もあるんですけれど、ふと散歩をしていて、道端にほっとあった、そういうカフェに入ったりとかしてお茶をするのは大好きですね。そういうところがトーマとの共通点かと思います。なるほど。これもまたあれですね。質問としてはよくある感じで、自分のキャラクター以外のキャラクターで気になるキャラクター。ね。とは言ってですもん。原神。このワールドワイドでの世界でこうやっていく中で、まあ数多くのキャラクターが存在していると。先ほど僕この収録をする前に、声の方の収録させていただきました。その時にちょっとスタッフさんとお話をしたんですけど、今どれくらいキャラクターいるんですかと。随分多くのキャラクターがいるわけで、私もまだまだこの原神、入ったばっかりのルーキーでございますんで、なかなか知らないということです。おや、こんなところにキャラクター表がどうもカンニングペーパーというものなんじゃないでしょうか。こちらを見ながらですね考えてみたいと思いますが、まあ、綺麗な色合いですね。本当にこれが
ねえ、皆さんの手の中で動いて喋っているわけですよ。これはすごいな。この中でお気に入り見つけるのものすげえ大変ですけど。そうですね。どれだろうな。いや、でもみんな個性的な衣装だなっていうのはありますね。トーマもそうなんですけども、みんな着てるこの衣装がとっても個性的なので、どれもこれも非常に心を惹かれるものがあるんですが、その中でそうですね。おやおや？北風の狼？ CV の方、くすのき大天さん。大天さん、ついに獣になってしまったんですね。気になりますね。このキャラクター、非常に気になりますね。そしてその他には、あ、これディオナ、これ可愛いですね。耳も生えていて、そして尻尾もあるということで、これちょっと気になる感じですね。その他には、おや？はてなはてなはてなと書いてあって、蓄音機が書いてあって、キャラクターボイス、井上きっこさんという。井上きっこさんは蓄音機の役なんですかね。気になりますね。この蓄音機はつまり、17歳？そういう感じなんですかね。これも気になりますね。そしてまあね、でもまあ今回まあ、トーマがいる世界でやっぱり考えますと、そうだなぁ。神里彩香。この辺が気になりますかね。随分その、お世話になっている彩香さんとか、その辺をお嬢和歌と。いうふうに言ってることで皆さんなんか気になってるということでね。お嬢様ではないのか、若様ではない。なぜ様をつけないんだっていうところで、ね。まあそれだけ非常にこう、気心が知れてるというような関係であることは確かですね。台本の中でも、なんでしょうね。まあ、尊敬はしてるんですよ。非常に尊敬は、トーマーは非常に尊敬はしてるんですけれど、だけど、なんとなく見てると、ちょっとお兄ちゃんな感じの一面をトーマが見せてる言葉を言ってたりするので、ちょっと僕もこの二人に関しては少し、なんでしょうね、気になる存在でもありますし、今後また上里家は当然関わってくるわけですけれども、話がどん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 広がって、この二人と絡んでくること、まだね、現在ではそこまで絡んでないんですよ。そこまで絡んでないんですけど、台本上にはたくさん出てくるので、今後の絡みに僕はちょっと期待したいかなと思います。で、そしてさらにこの、やはり、蓄音来たる井上きっこさんが非常に気になるという。そして大天さんのこの獣ぶり、竹内くんの獣ぶり、そして、マスタニさんの、この、トリップリ、気になりますね。気になるキャラクターいっぱいありますんで、ちょっとまたこれ話が進んで、また原神、新しいボイス等々を撮った時、僕もね、気になるキャラを決めていきたいなというふうに思っております。この僕ね、原神トーマをオファーいただいて、ですぐにこう、まあ、ネット上で調べたんですね。そうしましたら、まあこの原神の画像動画たくさん出てくるんですよ。で、それ見ましてね、隅々見まして、ものすごいとにかく世界が広いんだなと。まあ、オープンワールドということでね、どこでも自分で自由に行けるわけですけど、この原神の世界の広さっていうのは、だいたい何キュピトぐらいあるんですかね。キュピトわからない。あ、キュピトはですね、ここからここまでの距離ですね。いつ使われたか。ピラミッド作るときです。そんな話はいいんですけれども、本当に広い世界観なんで、で、その動画等々を見ると、いろんな世界観があると。で、僕がね、カメラが趣味なんですよ。写真撮るのが趣味なんですね。なので、このオープンワールドのこの原神の世界で一番やりたいことっていうのは、各地を旅をしながら、写真撮影をずっと行っていくと。そして原神の世界で、すごく著名な写真家になり、
写真で食べていくということが夢ですね。吟遊写真家みたいな感じです。吟遊詩人じゃない、吟遊写真家を目指して、写真だけ、写真一本で、この腕一本で、カメラ一個、レンズ一本で、この原神の世界を切り取っていく、そんなようなことをしたいなというふうに思っております。はい、最後ということで、旅人の皆様へということなんですけれども、トーマが発表された時に僕ちょっと驚いたんですね。SNS 上で、ツイッター上でね、その時急にもういろんなところから、世界各地からですね、僕のところにいろんなメッセージが来て、非常に楽しみにしていますということで、本当に世界各地からそういうメッセージが来て、びっくりしたのは、ついていきますとかね、一生ついていきますとか、いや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 、いやいやいやっていう。まあ、それ驚いたのは、その、SNS のメッセージの多さというだけではなくて、皆さんがこういうの、原神というゲームにものすごく、のめり込んでハマっているということが一つ。そして、この多くの世界のでやってるプレイヤーの皆さん、旅人の皆さんが、旅人の皆さんをここまで夢中にさせるゲームなんだということが、まず僕は驚いたことですね。で、そういったゲームの中の、またトーマ非常 に、ありがたいことに人気のあるキャラクターということの、最初からね、ありがとうございます。人気のあるキャラクターということで、その責任は非常に重いなと思っています。まだ収録を始めてから数回しかやっていないんですけれども、今後皆さんにもっともっと愛していただけるキャラクターになるように、で、また新しいトーマのね、姿が、お見せすることができるように、一生懸命頑張っていきたいと思いますので、ぜひぜひ、これからも原神、そしてその中に生きているトーマをですね、応援していただきたいなというふうに思ってます。まあこのね、大きなこのゲームですから、これからどんな展開をしていくのか、旅人の皆さん、これからもこの原神の世界を末永く旅をしていっていただきたいなと思います。はい、ということで、今回は最後までお聞きいただきまして、ご覧いただきまして誠にありがとうございました。以上、トーマ役森田正和でした。ありがとうございました。バイバイ。